どうもこんにちは、今回はですね角島にやってきてます。なかなかですねやったことのないことということで、今回はですね釣りをしてみたいと思うんですけれども、ジョースタイルフリーチャンネルさんから湯川正隆さんにお越しいただきました。どうも。今日はい、初めて僕言ったら釣りするようなもんなんですけど、はい、ちょっと初心者向けにちょっとできれば教えていただければなと思います。了解しました。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします、はい。マジでやったことないですからね。大丈夫大丈夫はい、これクラッシュブースの時ない、どうせやったら。はい、ああ、ありがとうございます。ゆうかさん、この外し方がそもそも分かんないです。そこからか。こっから、はい、なるほどな、はい、なるほどな。こういう風な形になってるんで、はい、ここをピュッて緩めたらこういう風になるの で、はい、でこのエギですね、はいはい、島のクラッシュブーストって言いますね、これね。これをここにクリッと通してパチンと締める、これだけです。あ、はい、なるほど、これだけで OK です。はい、はい、まずは投げるっていう、ね、はい、糸、はい、人差し指でここへ止めてください。はい、こんな状態になりましたか。なりました。はい、そしたらこれをこのまま向こうに行くときに離す、はい、そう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 、基本的な動作はそれ。はい、はい、もう一回じゃあ投げるとこやってみましょう。巻き取って、はい、はい、ここもここ、はい、ちょっと待ってくださいよ。これ向き こっちだってます。そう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 、そうやって巻く、はい、めっちゃおもろいちょっと一つ言い訳をさせてください、はい、僕がやったことある触ってこっちなんですよ。なんかこれってなんか今左がメインとかある。なるほど、ハンドル変えたらいいやん。はい、はい、じゃあこれで。ありがとうございます。だから逆手ですね。はい。はい。はい、あ、いいですね。あ、いいですか。うん。ラーキューメンってやればめっちゃ進んでいくと。ラーキューメンってやればめっちゃ進んでいくと。めっちゃ飛んだ。はい、やってみてください。チャーシュー麺で。チャーシュー麺で取ります。うわ、はい、こんな感じです。まずじゃあ分かりやすいところに投げるんやけども、はい、そこ取らないといけないんで、はい、とりあえずこう投げて落ちました。そしたらこのまま取っといたらずっと糸まっすぐなっていくでしょう。はい。ずっとこうやって。はいはいはい。そこをまず取るっていう、ボトムに沈めるっていうんですけど、これを。うん、そこに着いたらこの糸が出なくなる。止まったね今、はい、はい、これでそこに着いた状態、今沈んで着底っていった状態から今度は板リールを巻く、はい、右手竿の持つ手でリールを巻く感じに1、2、3、シャクルって言うんだけど、これを今度はリールなしでまず、そう、はい、で余った分を巻き取る、まっすぐになるまで、そうでやったら、そうで巻き取る、でそれが慣れてきたら、はい、今度はリールと一緒に巻きながら。あ、でもそういう感じ。こういう感じですか。そう、そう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 。巻きに行かずに、はい、釣り竿を持ってる手で巻く感じ。さあ来い。あそこで見とるけどな。ちょんちょん。ビタって止めると。はい。イカが。ね、今抱きましたよね、今ね。さっき抱きましたね。ああ普通におったわ。はい、そんな感じで、まあ今みたいな感じでやると抱いてくれると。はい、で抱いた時に合わせばかかるという。合わせるっていうのはこうグイッと引っ張るというか。軽くチョンってやったらもうピュッて針にかかるんで、それだけで釣れるんで。このそこを取るっていうのはイカはそもそもそこによくいるからってことですか。ボトム付近にいることが多いし、で斜め45度下を
見ることに長けてるんで、イカ自体が。なので、そこ付近を攻めてれば、上にいてるやつも下のものを見つけやすいっていうことですね。こうピョンピョンって動いてるでしょ、はい、からそのやった時それで OK で、そこに沈めてまたピョンピョン、そうでストップ、ピョンピョン、それぐらいのリズムで OK です。あとは頑張ってこの練習、うん、この練習ってことですよね。そう、もうほんまにだからあのチョンチョンチョンで、はい、ギーッと止めて、この繰り返し。なるほど。待ってる間にしか食わないんで、基本的にはチョンチョンチョン、だってこの止めた時に走って。なるほど、うん、今日は結構ブレでいいんじゃない。進行の時は胸とかでいることも多いね、うん、大きい個体になると、あの反発とかもあるんですけど、胸っていうのはやっぱり結構胸出たりすることも多いんで、イカは結構目がいい、うん、目がいい、十数メーター向こうからも見えてるから、いてたら活性高ければ走ってくるし、活性ないやつは近いとことさんと食わんけど、おっとっとっと、ほらそれそれ、ここっとしてみて、でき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 た、本当だ、正解見えた、追っかけてきたら動かす、追っかけてきたら動かす、食おうとしたときに、はい、わざとこうやって食わさんように、はい、来たらイライラしてくるから、なるほど、ほんでピタッてこうやって止めたら、はい、イライラしてきて、開いた、はいはい、おお、すげえすげえ、はい、まあ、これが基本的な動作いうふうな感じで、すげえありがとうございますだからこれがこれから大きくなって育ってきたら、もっと生きも楽しめるし、当たりも楽しめるし、ああいうでっかいのが追っかけてくるから。なるほど。そうそうそう、基本的な今のが動作、要はその、はい、食べたいけど食べれないっていうのを今何回かやったら、はい、もうイライラしちゃうんで。なるほど。そうそうそう、だから起きでアクションっていうのは、しゃくりっていうのは動かしてあげてる間に食えない、食いたいけど、はいはいはい、止めた時に食えるようになったから追っかけてくる。だけど食おうとした時にまた動かし始めると食えなくて、だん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 イライラしてきて、最終的に長い時間止めた時に抱くと。なるほど、うん、やっと食えるぞと。そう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 、こういうのが繰り返されてる感じでね。あの、こうだから進行の時にこういうの勉強しとくと、後々大きくなってきたらどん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 釣っていけるなっていう。まあ、時期的にね、今どうしてももうこういうのしかいないんで、ほとんどね、はい、だからまあそれを覚えていってもらえれば、これからどんどん楽しめるとは思うので、ありがとうございます。ぜひともやっていっていただきたいかなと。ありがとうございます、はい、いや初めてのイカの感触が相当イメージを持ってやらないとダメってことですね。その見えるところでやるのももちろん楽しいんで、はい、健康サングラスとかかけてればそういうがどんどん楽しめるから、うん、かけないと見えないからね、水中が、はい、いや初体験でした、はいありがとうございます。続けて魚でも狙ってみますか、じゃあ。はい、ぜひ、はい、ルアーをチェンジして魚を釣ると、はい、でも確かにさっきのやつと比べると重さが全然、うん、重たくなる、ね、はい、違いますね。やることはほとんど、はい、一緒。あのエギングとはまたちょっと違うんだけど、投げるのは同じ動作だ。投げる、はい、ジャポン落ちる。でさっきより重たいから、はい、あのそこにつくのは分かりやすい。糸がスーってこうやって出ていくから、ちょっとずつ出していったら、ほんでついたらトンって糸が緩んだ、はい、これがそこについた状態なので、クリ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 巻いて止めて、巻いて止めてでもいいし、はい、軽くチョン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 ピタ、チョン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 ピタ、どっちでもいいです。なるほど、わかりました。ちょっとやってみます。はい、ついたね。
めて、くるくるくるっと巻いて止めて、巻いて ドラグが緩かったな。ドラグっていうのは、この人が出るのがどんどん出ていてもてたから、はい、締めすぎて緩かったよね。今ね、緩めすぎてたんでね。はい。刺激やったね。今回のテントはですね、ワンティグリスさんのロックシールド、先日ご紹介したテントなんですが、こちらを貼ってみました。かなりね、簡易的な感じにしてるんですけども、奥にですね、コットを置いてます。で、シェラカップとかはなんか雰囲気が出るかなと思ってこんな感じでかけました。この真ん中にあるのがですね、LED ライトです。無段階調整ができる LED ライトなので、夜はね、これでなんとか持ってくれればいいなと思ってます。もしこれ1個で持つんであれば、かなりいい買い物なんじゃないかなと思ってますので、夜がね、ちょっと楽しみなところです。そして椅子とベンチ、それと、右側には収納テーブルという風になってまして、奥のところはですね、ポールとポールの間に十分コットが入るような感じになってます。湯川さんがですね、今キス釣りをしてます。キス釣りをしてるので、ちょっと様子を見に行ってみましょう。ちょっとね、やっぱりね、水温が高くて、昼間に魚釣りをするというのがちょっと難しいみたいなので、今夕方涼しくなってきてですね、やっております。
食材が全然確保できへん。短くしたらあいつら来るから太くした方がええんじゃん、長く。でもやっぱ夕方になってきて食いつくようになった感じなんですね。夏でも弱ってるんちゃうかな。ただ今、うん、やっぱりね、足水につけてみて思ったけど、はい、ぬくい。あ、湯やねこれ、ほんまに。ね、綺麗やな、このすごないこのブルーのなんか模索みたいな、めっちゃ綺麗やな、光沢感。食べてみますね。あ、好きだ。立てて、こうやって、こうしたら、ウロコがほら、もう本当だ、うん、綺麗に取れる。反対側、同じように、ここに立てて、ビューッと押してあげれば、ウロコがほら、綺麗に取れる。はい、こちらが湯川さんが釣ったキスです。5匹よくあるんじゃない？6匹ですか。すげえ。はい、じゃあですね、湯川さんからいただいたこのキス、はい、6匹ですね。この6匹を、料理していこうと思うんですが、はい、その料理の内容としてはまずキスのアヒージョ、うん、キスのアヒージョと、あとキスのカルパッチョということで、うん、ちょっとねこれから料理していこうと思います。はい、ですね、ナイフがですね、はい、2種類ありまして、はい、1個はねこのオピネルナイフという、はい、折りたたみ式のナイフです。はい、これがまずあるのと、あと、出刃包丁、はい、これはあのダイソーのやつで申し訳ないんですけど、あ、全然 OK です。こちらがあります。全然 OK です。どっちでいきます？これでいいですよ。これでいいですか？はい、はい、ちなみにあの僕はさばけないので、はい、湯川さんにお願いしたいなと思います。はい、了解しました。よろしくお願いします。はい、かっこいいなこれ。オピネル。オピネル、はい、うーん、じゃあやっていきましょう。はい、はい、鱗はもう事前にねほぼ取ってあるんですけど、まああると端かいのでちょっと残ったやつをねざっくり取っちゃいます。釣れたてですぐって美味しいよね。絶対美味しいでしょうね絶対、うん、キスの料理っていうと僕あのキスの天ぷらしか食べたことなくて。ああ、そうですね。結構いろんな料理の仕方があるんですかね。うん、あの僕は一夜干しが好きかな。あ、うん、開きにして、はい、濃いめの塩水に30分ぐらいつけて、はい、で、あの、まあ、キッチンペーパーで挟んで冷蔵庫で寝かしてもいいんやけど、うんうんうん、それか干してもうねそのままやっちゃうか。このチャンネルで、はい、あの魚料理が出ることってまずないんで。あ、そうなんや。はい、魚さばけないし。そこね、はい、そこね、あの切り身はあるんですけど、はい、この1匹丸ごとっていうのは、はい、魚ね。とりあえず鱗は取っちゃいましたね。で、頭を落としちゃいます。こんな感じでね。で、この頭を取ったらもうこう引っ張ったらお腹と一緒に頭が取れるので、はい、よいしょよいしょよいしょ。切れるねこれ。結構切れますよ ね、うん、ちょっとした料理にいいね。そうですね、うん、またあのちっちゃくなるんで持ち運ぶ時も危なくないんですよねこれだと。確かに、うん、ちなみにキスは大きいやつだとどれぐらいのサイズが
でかいのは30センチとか見てるらしいですけどね。僕は釣ったことないですけど、そこまででかいのは、まあ、20、22、3ぐらいまでですかね。はい、水洗いしてね、綺麗になった状態ですね。で、3匹、3匹使いますか、カルパッチョと。はい、そうしましょうか。アヒージョ、じゃあこれアヒージョの分ね。はい、すぐ切れるわ、これでも。うん、切り目を入れたら、こいつを引っ張って、皮を、はい、剥いちゃいます。そしたら綺麗に剥げるでしょ。はい、はい、こんな感じ で反対側も同じように。はい、こんな感じで皮をね、剥いちゃいます。結構楽でしょ。いや、初めて見ました、このさばき方。これ結構、楽でいいんですよね。であれば骨せんべいとかにしてあげてもいいんですけど、この残った部分をね、美味しいですけどね。これ絶対美味しい。身プリプリやし、やばい。皮剥ぎやすいし、そんなに、なんていうかな、大きな骨も、はい、細かい骨が気になるのが少ないんで。じゃあどちらかというと、さばきやすいし食べやすい。そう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 、で美味しい。結構あのキャンプ場の近くに、はい、あのこういう風に砂浜が多いところって結構多くて、はい、あ、なるほど。多分その釣りはしたいんだけど、さばき方が分かんないっていう人が結構いるはずなんですよ。いいですね。なんでこれはかなり勉強になるんだろうと思って。だとしたら全然ね、はい、いいと思いますけどね。こういうとこ来た時にね、うんうん、食材一品増やすっていう、うん、大した手間かかんないですからね、料理。しかも自然のものですもんね。そうですね。いいっすね、こういうなんかちっちゃいナイフでちゃちゃちゃっとできてしまう感じがここの真ん中の骨硬いとこあるじゃないですか、のこの際のとこからやりにくい人は当ててもらうと、結構この背骨に沿ってスーッとこう入っていくんで、うん、本来は、あの、なんやろうな、この下のとここう切って、で、こここう切って、真ん中入れて、キュッて引く方がいいんやけど、でも最初分かりにくかったら、まずここの真ん中のセンターの骨にちょっと当てて、そこに沿いながらスーッとこうやってもらうと、うん、結構こう綺麗に開けるんで。逆は、あの、この真ん中にヒレあるじゃないですか、ここに。はい、こいつのちょっと上ぐらいのとこから少しこうスーッと深く入れてあげて、でこの骨の上を乗せる感じでスーッと引いてもらえれば綺麗に引けると思うんで、でまあアヒージョもこのまま使っちゃいます。はい、ってな感じで下ごしらえは完了ですね。はい、ありがとうございます、うん、はい、本当はね、ミニトマトとかね、半分に切って飾ってとか、パセリ乗せたりとか、イタリアンドレッシングとかだけをそのままかけてもらっても全然いいと思います。軽くオリーブをかけて、で、スパイス。これはあのクロセのスパイスです。クロセのスパイス。はい。出来上がりです。シンプル。シンプルでいいですね。男の手料理です。あの飲むだけだったらこれで当てになるんでね。釣ったその場で食べる感じがいいですね。はい、はい、キスの男の手料理、簡単カルパッチョ。ああ、すげえ。まずはオリーブオイル、はい、入れちゃいます。はい、じゃあもう粗挽きガーリック、はい、ガーリックはちょっとね、はい、粗挽きガーリック入れちゃいます。ゆかさん、ちなみにニンニクは好きですか？ニンニク好きですよ。あー、ラーメンとかもがっつり入れたいですね。いいですね。もうシンプルにいきます。シンプルにね、オリーブとガーリックオンリー。魚は、魚は、はい、
はい、身の方から焼く、ね、鶏は皮から焼く。なるほど、はい、上に鶏皮、はい、よいしょ。うわ、めっちゃいい匂いするやん。うまいよ、めっちゃいい匂いする。シンプルイズベストやね、これ。ありがとうございます。あ、そこ入れるもん。はい、こうやって、はい、あ、すごいすごい。当分、冷たいのが煮えない。おー、すごい。じゃあ、ゆかさん、今日はありがとうございました。いやいや、こちらこそありがとうございました。美味しい料理まで作っていただいて、はい、いえ、とんでもないです、はい、じゃあ、お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。お会いで、はい、まあね、釣れるものは食うべからず。いやでもまさか今日キスのカルパッチョが食べれるとは思ってなかったんで。そうね、はい、楽しみながらね、やっぱりなんかこう釣って食べるっていう、いいですよね、釣りってやっぱり、うん、ちなみにキス釣りは結構されるんですよ。いやー、めったにしないですけど、まあでも暇な時はしますね。ペギングロードで手軽にできるんで。ああ、これちょっと食べるのがもったいない気がちょっとするんですけど、初めてのもんなんで。ぜひぜひいただいちゃってください。じゃあ、はい、いただいてもいいですか。はい、どうぞ。じゃあまず、はい、カルパッチョからいただきます、はい、ざっくり味付けでまたいいと思うんで。じゃあこちらカルパッチョです。どうですか。うまいっす。あの、生のキスを食べたことがないんですよ。その、ああ、なるほど。なんでこんな感じなんですね。あっさりでしょ、割と。僕もあのこれで行かしてもらうんで。新しくはプリプリやね、身が。ですね、身の弾力がすごいですね。あ、うまっ。たまらん。そっか、キスはじゃあこういう楽しみ方もあるんですよ。そのキス店だけじゃなくて別の、うん、はい、そうね、釣ってすぐだからこそ楽しめるみたいなね。あ、キャンプ行って、多分キス釣りされる方もいると思うんで、今ですね、湯川さんが教えていただいたようなあのさばき方、簡単なさばき方もですね、教えていただいたので、ぜひね、真似していただければと思います。じゃあ今度、はい、こちらを、そうですね、アヒージョ行かせていただきます。はい、もうあの骨避けながらこう食べてもらったら、はい、あ、これ普通に食べれますよ、これカリッといってたらね、はい、小さい魚やからね。確かに、うん、これも間違いがない美味しさです。よかった。塩効きすぎてないですか。いや、もう全然大丈夫ですか。いただきます。いける。骨もカリカリや。カリカリですよね、うん、あ、うん、ガーリックとやっぱ白身最高やね。合いますね。オリーブオイル最強ですね、やっぱりね。最強ですね、うん、明日はあの僕の方もあの他の食材も買っておきますんで。了解です、はい、野菜好きですか。野菜は好きですね。基本食べれないもんはないんで。あ、本当ですか、うん、好き嫌いがそもそもない。ない、ないですね。あ、そうなんですね、それはちょっと僕は好き嫌いが多いんでちょっと羨ましいです。ゆうかさん結構お酒飲む人です。はい、お酒好きですね。焼酎からの日本酒からのワインからビールへ戻るみたいな感じ。なるほど。あの、一応一通り飲んじゃうみたいな感じですか。マンコールで。なるほど。ウイスキーも飲むか。あ、今あの昼間すげえ暑いじゃないですか、はい、暑いからやっぱりその暑い中でやっぱ梅雨一日中やった後にもうビールガッと行くような感じですか。たまんないですね。あ、たまんないです。うん、最初の一杯がね。やっぱあのキャンプと釣りって同じアウトドアなところがあるから、うん、やっぱりその、ね、キャンプとかもその全部が設営とか終わった後にまず最初の一杯がやっぱ一番うまいっていう人が多いんで。絶対そうでしょうね。汗かいた後のね、なんか達成感よりね。そうですよね、うん、今日はまあキスなんで達成感薄いですけど。釣りの場合はあれですよね、ちゃんと釣れたそのものがありますもんね、その成果が形に。うん、そうですね、うん、食べたいから釣るし、うん、釣りも楽しいしっていうのがメイン、うん、ね。だからなんか持って帰って食べれたら何が釣れても嬉しいかなと思うんですけどね。なんか今までで釣りをしてて一番変な魚っていうか、うん、マンボウ。マンボウ。マンボウ。マンボウはちなみにそれはどうされたんですか。食べたんですか。漁港にいてたおじさんが欲しいっていうんであげました。釣ったやつ。え、結構でかいですよね、マンボウって。そうですね。どんなもんやったの。
上がったかな。え、船でですか。いや、漁港でイカを釣っててマンボウが釣れました。え、あの竿でですか。そうです。マジですか。うん、当時のなんかそのなんやろあれ、釣りニュースみたいなのあるんやけど、はい、それに載りましたね、記事で。え、そうなんですか。すげえ。何でも OK。 何でもいいですか。うん、肉何買ったの。フェイスとか。